皆さんおはようございます。現在僕はオーストリアのウィーンに来ております。今回の旅行のテーマは第二次世界大戦ということで、このウィーンにやってきてすることというのはですね、こちらアンシュルスというふうに書かれていますが、これ一体何かと言いますと、ナチスドイツがオーストリアを併合した出来事。このウィーンという街はオーストリアの首都ということもありまして、政治の中心地です。なのでこのオーストリア併合の際に大きな舞台となっています。ということで今回はオーストリア併合が行われた際のウィーンの様子を見ていきます。そもそもなぜオーストリア併合が行われることになったのかという話はですね、この第一次世界大戦まで遡ります。この第一次世界大戦でドイツは敗北しました。あ、ここに地図がちょうどいいや、あるわ、地図があるんですが、この緑の方がですね、ここに書いてあるかな、同盟国側、そしてピンクの方が連合国側と書かれているんですが、同盟国というのはこの緑の方です。でドイツはこの同盟国に当たります。そして、現在僕がいるオーストリア、かつてはオーストリア、ハンガリー帝国というふうな名前だったんですけれど、その2つはどっちもですね、同盟国側ということで負けた側でした。第1次世界大戦に敗北したドイツはベルサイユ条約といった条約を結ばされて、国内が大きく疲弊していきます。そんなドイツ国内の不満を利用して人々の支持を勝ち取っていったのがヒトラーです。ヒトラーはもともとオーストリアで生まれた人物だったんですが、その頃はですね、ドイツの政治家になっていましたので、ドイツで力を持っていき、第一次世界大戦の時に結ばされたこのベルサイユ条約を破棄するのだというふうに主張していきます。ドイツとオーストリアというのはですね、基本的には民族がほぼ一緒というふうに考えていいと思います。なのでまあ、その第一次世界大戦が終わったタイミングでこれ一つの国になりませんかみたいな話があったんですが、先ほど話しているベルサイユ条約で、いやそんなのしたらドイツが強くなってしまうからダメというふうに決められていたので、これはですね、別々の国というふうにされていました。他にもドイツはですね、軍備拡張しちゃいけませんよとかいろんな制限があったんですが、ヒトラーはそれを全部破っていきまして、よし軍備拡張もするし、オーストリアとも一緒になるぞというふうなことをし始めるんです。それがオーストリア併合です。当時の地図はこんな感じです。この濃い青い部分がドイツ、そしてこちらの南の方にある薄い青い部分がオーストリアです。それでは実際にオーストリアを巡っていこうと思うんですが、現在僕がいるこの場所というのはですね、オーストリアの首都ウィーンの中心地からは結構外れています。ウィーン西駅というふうに書いてある通り西側なんですが、まあ、とりあえずはね、中心地に行かないと話は始まりませんので、この U3 というふうに書いてある路線に乗って中心地に移動していきます。なかなかね、日本の鉄道を乗っていたらこんなこと珍しいんですが、ウィーンの鉄道というか、まあ、このオーストリアやドイツの鉄道というのはですね、基本的に切符がありません。まあ、本当はあるんですけど、切符がないという表現はちょっとおかしかったかな、正しく表現するならば改札がありません。こんな感じで、昨日僕が買った切符なんですけど、これね、48時間乗り放題の切符みたいなものを持っていれば、別にね、改札が設置されていないんで普通に乗ることができるんですよ。多分ね、中には切符買わずに乗ってる人もいるんじゃないかなと思うくらい普通に乗れちゃいます。向こうにあるのが券売機で、あそこで、切符を買って、でその切符をですね、ここに通すんですけれど、日本だったらここに普通はね、改札があって中に通れないようになってると思うんですが、このようにね、切符をここに1回入れて、で記録をつけた後はもう普通に入れるみたいな、そんな感じなんで、信用の上で成り立っている制度だと思います。出る時もこんな感じ。たまにね、電車の中に駅員さんというか車掌さんみたいな人が来て切符を拝見というふうにするらしいんですけれど、昨日からね、ウィーンにはいますが、そういった場面に出くわしたことは今のところありません。さて電車で移動してきましたが、このね、環状道路みたいなものがあると思うんですが、この内側にだいたいウィーンの観光地というのはたくさんあります。つまりこの辺りがウィーンの中心地と呼べる周辺です。実際この辺り歩いていますと、もうねすごい建築がいっぱいあって、で彫像なんかも普通に道端にあるんでね、あー昔からの街なんだなということがわかるわけです。そして今僕が向かっている建物はどれかと言いますと、
ここにありますね、連邦首相府と書かれた建物、向こうに見えています、この建物です。これがその連邦首相府というふうな建物なんですが、これ見てみるとですね、簡単な説明が書いてあります。連邦首相府はオーストリアの連邦首相の官邸、つまり首相官邸ですね。オーストリアのお隣さんにあたるドイツという国で、ナチ党といった政党が力をつけていきますと、その政党の主張に対してですね、オーストリアの中でも確かにそうだというふうに思う人たちが出てきます。そうやってオーストリアナチスといった、まあ、この国内でナチ党を支持する団体みたいなものが生まれていくんですが、ナチスドイツがオーストリア併合を進めるという話になっていきますと、そのオーストリア国内のナチ党員がこのように首相官邸を乗っ取りまして、ここに鍵十字を掲げました。現在僕が見ているこの場所にオーストリアで初めてハーケンクロイツが掲げられたんです。比較して見てみたらこんな感じでしょうか。あのバルコニーの上に人が立っていて、ここに旗を持っていたんですね。これ僕が個人で作っている年表なんですが、1938年の3月11日にオーストリアのナチスがオーストリア首相府の建物のバルコニーに鍵十字を設置しました。そして11日には早朝にドイツ軍がオーストリアへ無血進駐を開始、ウラウナウアムインを訪問し、リンツを訪問した。つまりここに鍵十字が掲げられた頃にはこのオーストリアにヒトラーはいません。ドイツ軍がこのオーストリアとドイツの国境あたりにいる頃にこのウィーンで鍵十字が掲げられたことになります。そしてその後その軍隊というのはですね、まず一番最初に向かったのはヒトラーの生まれ故郷である、あれブラウナウどこだ、ブラウナウアムインという場所がここら辺にあるんですが、ありましたね、ここです。オーストリアの、国境の町ブラウナウアムインといった町、ここでヒトラーは生まれたんですが、この町に凱旋し、そしてさらに幼少期を過ごしたこのリンツに凱旋、そして最終的にはこのウィーンにやってきます。それがこの11、12、13の3日間なんですが、このようにですね、オーストリアから、それがこの11、12、13といった3日間なんですが、このようにリンツを訪問した後、ヒトラーはウィーンに到着しまして、で、この日ですね、ドイツ、オーストリア統合法に署名、これ法律なんですが、これによってオーストリアという国はなくなりまして、ドイツの国の一部になり、一地方となりました。で、その次の日のところ14日、ホテルインペリアルに宿泊と書かれています。ってことで、ホテルインペリアルというふうに検索したら、ホテルインペリアルウィーンと出てきましたので、どこなのかを見てみると、あ、結構近いんですね。現在地から南の方かな、南東の方角、こっちに歩いていきましょう。南東の方角はあちらの方。南東に歩いていく途中には、まあ、また後でやっていきますが、ホーフブルク王宮といったもともと王宮だった建物があります。乗り放題券を持っていれば、この路面電車も乗り放題なんで、結構ね、移動が楽になります。僕が乗るべきものは 271D ですね。ということで 271D の乗り場で待っておきましょう。すると向こう側から D と書かれた路面電車がやってきました。これに乗って移動していけば到着します。さて、路面電車に乗って移動してきました。すぐ見えていますが、こちらがホテルインペリアルです。かつてのヒトラーはこのウィーンで家を失ってホームレスのような生活をしていたこともあったんですが、こうやって帰ってきたタイミングではもうドイツの首相どころか総統となっておりまして、ドイツのトップに立っていました。だから最低の生活から最高の生活に変わったというところです。現在見えているこのホテルインペリアルですが、現在の日本の上皇后両陛下、そのお二人もここに泊まったことがあるというほど格式高いホテル。ウィーンでは住む場所すらないような生活をしていたヒトラーが、もうこのウィーンの中で一番いいホテルに泊まれるようなご身分になって帰ってきたわけです。これがその当時の写真なんですが、多分ここにいるのがヒトラーでしょうね。バルコニーに立っているのが見えています。おそらく見た感じだとこのバルコニーのような気がします。もしかしたらもう一個上かもしれませんが、
多分ね下だと思います。距離感的にというか写真の角度的にこっちの方が、まあ、近いかなというふうに思いますので。他にもこれはバルコニー側から撮った写真なんですが、このバルコニーの上にヒトラーが立っておりまして、で奥の方に斜めの家があり、そのさらに奥には時計のようなものがついた家があるという感じなんですが、まあ多分あそこに立っていて、この辺りからこっち側を撮ったんでしょうね。斜めの家がありまして、向こうには時計のような、あ違うな、紋章ですね、紋章があるお家があります。ヒトラーがこのウィーンに帰ってきた時には、現在僕が立っているこの辺りはたくさんの群衆によって埋め尽くされておりまして、であそこのバルコニーを見上げていたそうです。おそらくヒトラーの人生で絶頂期でしょう。3月14日にこのホテルインペリアルに宿泊したヒトラーは、その次の日ホーフブルク宮殿のバルコニーに行って演説を行います。そして軍事パレードやオーストリア戦争記念碑に献花を行ったようです。その次の日も軍事パレードということで、この15、16日の行動を確認していきましょうか。ということで、先ほど路面電車で移動した場所をずっと同じ方向に戻っていきます。普段ならこんな行ったり来たりするような行動はしませんが、乗り放題チケットを持っているからこそできることです。ということで、先ほど戻ってくると言っていたホーフブルク宮殿に戻ってきました。向こうの方にはカール大公の騎馬像が見えていますが、ここを撮った写真があります。こちらです。多分ね、上に乗ってんのがヒトラーだと思うんですが、このように到着したシーンなのか出発するシーンなのか、ちょっとどっちか分かりませんが、何にせよヒトラーはここにやってきました。で、向こうにあるバルコニーの上で演説を行うわけです。これがそのバルコニー側から撮った写真で、今さっき見ていた騎馬像はここにあります。その向こう側には視聴者でしょうね、あれは向こうにしっかりと見えています。この際のヒトラーの演説についてはですね、 YouTube 上に日本語訳が上がっているのを僕見たことありますので、オーストリア併合演説とかそんな感じで検索したら出てくると思いますが、20万人の人々がこの広場にたくさん集まっている様子が見て取れます。そしてこの宮殿の目の前にある広場のすぐ横にありますこの門が、オーストリアで第一次世界大戦の際に命を落としていった兵士たちを追悼する門です。基本的にヒトラーの手法というのはですね、人々の記憶に残っている第一次世界大戦で負けた時の悔しさ、それを思い起こさせて自分の、まあ、考えを植え付けていくみたいな、そんなことをするのが彼の常套手段なんですが、そりゃね、こんな場所に第一次世界大戦の記念碑があったなら、ヒトラーがそれを利用しないわけがありません。ということで、演説を行ったその日のうちにヒトラーはここにやってきてですね、このように行進を行い、で第一次世界大戦で戦死したオーストリアの人々に敬意を払っているんだというパフォーマンスを行います。そして人々に対してですね、あの頃の悔しさをバネにもう一度ドイツ帝国を強くしようではないかみたいな、そんな感じのことを言ったんでしょう。そしてこの門の反対側にはなんかかっこいい建物があるんですが、地図で確認してみたら、これは美術史博物館、あ違う、美術史美術館ですね、といった建物のようです。よく見たら右側にある建物と全く同じ外観の建物が左側にあったので、ちょっとねどっちなのかは分かんないんですけど、当時の写真が残っています。ここでナチスドイツは軍事パレードを行いました。まあ大通りはですねここなんで、多分ですがここの道を使ったんだと思いますよ。だからさっき見ていた写真はこの角度でしょう。向こうに見えているバルコニーで人々に対して演説を行い、そして洗脳に近いことを行っていき、第一次世界大戦の記憶を呼び覚まして怒りの感情を芽生えさせ、そして自分たちはどんなに強いんだということをここで誇示したわけです。こうして1938年の3月にオーストリア併合が行われたわけですが、その約1ヶ月後、4月だったかな、4月9日ですね、4月9日にまたヒトラーはここに戻ってきます。オーストリア視聴者にてヒトラーが演説、オーストリアは
99.75% がドイツへの加盟に投票、これ国民投票を行ったんですが、オーストリア併合に賛成かどうかというのを国民に聞いて、で 99.75% が賛成というふうになったわけです。その国民投票の際の演説というのはですね、ちょっと移動する場所なんですが、ここですね、ここにウィーン市庁舎と書いてあります。ここで演説を行っておりますので、方角としましてはこの門から見て向こうの方に、さっきちょっと話しましたけれど高い塔が見えていたと思います。ちょっと木に隠れていますがあれですね、なので向こうの方向に移動していきましょう。電車に乗っても11分だし歩いても11分なんで、もう普通に歩きましょうか。さて、ある程度歩いていきますと、このように神殿風の建物が見えていきます。これがオーストリアの国会議事堂です。この国会議事堂のさらに奥に見えているあちらの塔が市庁舎、そしてこの市庁舎に向かい合うような形で作られていますのが国立劇場です。ヒトラーはオペラが大好きですので、このオーストリアにいた頃には何度もここに足を運んでいました。これね、市庁舎の前に何か作られてるぞと思ったら、ここ多分ウィンターって書いてあるのかなと。これあのスケート場すごいな、そんなことあるんだ。あー、どうやらこの辺り見てみるとスケート場で合っているようです。へえ。市庁舎の目の前が完全にスケート場になっていて写真が撮りにくいんですが、国民投票の際にヒトラーはこの国立劇場と視聴者の間でパレードを行います。その時の写真というのがこちらで、奥に見えているのが国立劇場です。おそらく彼が通ってたのはこの辺りだと思います。今スケート場になっている辺りで、向こうの視聴者に向かっていき、見えていますね、あそこにあるバルコニーから演説を行いました。別にね、気温としてはそんなに寒くないんですけど、多分湿度の問題で氷が溶けにくいんでしょうね。ヨーロッパってすごいな。もう皆さんスケート靴に履き替えて待っている状況なんで、多分10時から開くのかな。現在僕が立っているこの辺りから見た写真というのがこちらの写真です。オーストリア併合について書かれたページを見つけました。シュシュニックというのはですね、これ首相の名前です。シュシュニック内閣は最後の手段として国民投票でオーストリアの独立を守ろうとしましたが、これに対しドイツ側は最後通帳及び1938年3月12日のオーストリア侵攻で答えました。まあこれは今見てきたあたり、無論当時すでにナチスを支持するオーストリア人がかなりの数に上っていたのも事実です。そしてドイツによるオーストリア併合が完了し、これが国民投票によって合法化されました。こうして占領されたオーストリアはオストマルク法によって国としての独立を失い、オーストリアという名前も消滅しました。第二次世界大戦が始まったのはオーストリア併合から約1年半後。こうして世界は大戦の時代へと進んでいきます。ご視聴ありがとうございました。